い、どうも皆さんこんにちは、 MSS プロジェクトでございます。イエーイ、やってまいりました MSSP リモート会議。ウォー、今回行う企画はこちら、バン。全部ひらがなってよくわかんなかった。ひらがなしかない。お前真っ黒になってるで、なんか楽屋飯雑談雑談企画ということで、僕ら割とやっぱりライブをするじゃないですか。うん、うん、でライブをするときに昼ご飯としてお弁当が用意されてることが多いわけですね。特に昨今大体ね、どんな弁当だったらテンションが上がるかみたいな。はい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 、うん、これね、この動画は割とスタッフさんとかもご覧になって参考にするそうなので、もう。マジで？マジで。そうなんだ。はい。MSSP はどんな弁当がいいのぞやと。これふざけたらふざけたのが今度用意される可能性もある。いや、やばいよ。それやばいよ。俺らが真面目に喋ってるかふざけてるかの見極めもしてもらわないと困る。というわけで今回はそれをちょっと雑談していきましょうということで、はい、ぶっちゃけまずどんな弁当好きっすか。具材がいっぱいあるやつ。うなぎ、具材がいっぱいあるのは何でもいいの。まあ、肉とか。いや、もうご飯いらないから、もう。あ、そうだ、ご飯いらないんだ。もう具材いっぱいある。あ、弁当がいい。ご飯はいるだろ。俺は大丈夫かな。俺最近はどっちでもいい派なんだよな。例えばですけど、実はね、現物を一個ね、昨日パクってきたんですよ。パクってきた。パクってきた。ちょっと言い方が悪かったですけど、これ僕のです。こちら。ダーン。鳥。これで俺好き、割と。それ美味しかったね。だいぶ上位の方に入る。そうだね。楽屋飯。焼き鳥と唐揚げと、そう。これ割と有名でしょ。フライが入ってるやつかな。おそらく。あとなんか、じゃがいも入ってたよね。ああ、入ってた。見てみますか。ね、あの、じゃがいもめっちゃ味染み込んでてうまいんだよ。なんかこれ、あとパッケージ感がすごいいいよね。ああ。でもね、うん、一度開けるとね、それ綺麗に戻せないんだよね。ああ、そう。こんな感じです。ちょっと。闇が広がってる後ろから。やばいやばい。ダークフォース。闇が迫ってきてる後ろから。じゃあちょっと実際に食べてみます。はい、どうぞ。まだ賞味期限的には大丈夫なんで。焼き鳥っすよ。焼き鳥。うん。うまい。食べてても美味しい。やっぱ味がしっかりしてるんだよな。冷めててもうまい弁当いいよね。ああ、うん、そうだね。それを想定して作ってるってことだもんな。やっぱ美味しいわ。多分弁当界ではでもかなり有名なんじゃないかな。まあなんか有名するところでは有名というか、定番スタンダードの定番なやつじゃん。定番、あとさ、このおとついのやつとかもそうだし、金兵衛だっけ。ああ、そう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 、あれあれ、なんだっけ、肉と魚選べんだよ。そうだね、あれうまいよな、どっち選んでも美味しいね。昨日のさ、でもさ、オムライスはどこのやつだったっけ。オムライス、ああ、あったね。わかんない、覚えてない。まあ、俺食べてないからわかんない。同じく食べてない。あれすげえ珍しいよね、お弁当の中にオムライスと。あ、まあ、それはそうね。俺めちゃくちゃ、うん、珍しいね。タイプ的には。あれもね、確かに有名なんだよね。正直やっぱ MSSP 的にどうかなって思うのは、味が薄いやつね。ああ、まあ健康食みたいな。ああ、まあ味濃い方が好きだね。なんかどこのとは言わないけど、え、これちょっと待って、どうやってご飯食べればいいのってやつたまにあるな。ある。まあなんかヘルシー感があるやつね。そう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 、なんか力はヘルシー感は今いらないだろみたいな。そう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 、 そうやっぱインパクトがないとね。一点突破系のやっぱ食べ物が好きかな、外で。外っていうか楽屋で食べるとしたら。マクドレバーしか入ってないとか。いや、その一点突破はいらない。いや、栄養とは真逆じゃん、どっちかっていうと。俺は真逆だね。俺もだって、だいたいさ、弁当ってさ、魚とさ、肉って分かれてんじゃん。どっちか。もうどっちも食べたいもん、俺。ああ、まあ、俺別にあれでも素材の一点突破の話じゃないからね。ああ、そういうこと？カレーとかさ、ドーンみたいな。それ、素材の一点突破じゃないの？そうだな。だでもカレーあったとしたら、唐揚げも入れられるし、カツも入れられるしみたいな。ああ、そういうことね。バリエーションは入れるみたいな。あっていいと。
そうだろうね。最近キックンカレー食べてるね。カレーどころか俺はあのライブ前の時間は食べれない時間なんだ。あ、そうだ。あのね、本心ではめっちゃ食べたいんだけど、オートファジーしてるからちょうど昼飯食えないから。そうで6時から食べれるから。でも6時開演なんですよほとんど。そうっすね。だから俺終わった後に食べてるもんな。そう、腹ペコ状態でライブやってんだよ。まあいいじゃん。俺も最近さすがにね、うん、昼は食うけど、ライブ前直前も一応さ、夕ご飯として用意されてるじゃん、早めに。だいたい15時とかからもうあるんですよ、夕ご飯が。あるね。俺、さすがにそれは食わなくなった。ああ。やっぱライブ前にね、腹満たしちゃうと、声の出が悪くなるから。あ、そうなんだ。うん。俺むしろ食べない派なんだけどな。まあ、あとやっぱり、その、ライブ後に食った方がうまい。でも俺、6時半開演だったら、6時になった瞬間食べるよ。5時半とかに食べたらダメなの？それはちょっと意志弱いなってなっちゃうから。ああ、すごいな。せめて50分だね、5時50分。だからライブしながら食べればいいんじゃない？そうだ。イエーイ！確かに。これも結局さ、一番は決めれない。どこの弁当がうまかったな、みたいな。ああ、いやでも。好きな弁当とかある？ひつまぶしかな。ああ、まあ、そりゃね。ひつまぶしはちょっと別ベクトルかな。あれ、反則レベルでうまいじゃん。あれ、反則ちゃう？さすがに。あれ、食べてるとき幸せなんだよな。俺、何が一番好きかな。割とでも俺、これやっぱ最上位に入るな、これ。ああ。これ好きだ。実際それ、うまいし、まあ、肉肉しいからね、結構。あと2段のやつね。あ、あれ、だから、金兵衛だね、それ。それが金兵衛か。金兵衛、マジでうまい。あれが人気出るの分かるもん。分かる。逆にさ、焼肉弁当とかって俺さ、めちゃくちゃ好きなんだけど、もっと食いてえ感出ちゃわない？ちょっと焼きたくなる。あー、なるほどな。そうそう、焼きたてほやほや感出したくなっちゃう。レンジとか使ってるもんな、ちゃんと。でもちゃんと使う。ライターとか持ってればいいじゃない、まあ、いつも。えいひれじゃねえんだよ。楽屋飯が春雨サラダだけだったらどうする？別にいいけど。いや、割と謎の健康志向の時もあるよ。でもなんでこれこんな健康志向なんだろうみたいな。パクチーサラダだけ来たらどうする？あー、ちょっときついっす。まあそこまで尖ってくるのは俺は別に。そこまで狙ってパクチーサラダだけっすかみたいな。今日どうしたんすか？今なんかロケ弁人気ランキング見てるけど、塚田農場人気だし。あ、そう、マジで？まあ、塚田農場うまいし。塚田農場あるんだ。っていうかロケ弁みたいな感じで。あるっぽいね。へえ。グランプリ1位。いや、俺ら食ってんのかな。食ったことないかな。いや、見たことない。さすがに。ないよね。あったら気づくと思うんだけど。俺、塚玉タルタル若鶏のチキン南蛮弁当みたいな。つくピーが入ってんの？ああ、つくピー入ってんなら食いたいけどね。これはどっちかっていうと一点突破な感じだね。ああ、でもやっぱこういうのが好き。いや、とんかつ俺好きだな。とんかつできたらちょっと逆らえない。何逆らえない？何逆らえないって。その魔力に。魔力に。はあ、反逆の意志あったんだ。だからマイセンとかも俺好きで。あ、マイセンの。あ、マイセンは美味しい。あ、俺好きだわ。マイセン、あれだよ、一瞬だけでレンジかけると美味しいよ。へー。あー、なるほどね。あのね、かけすぎるんじゃなくてマジ一瞬でいい。話題がそれるけど、やっぱ仙台ギグスは。あれ神だから。俺ら何回も話してるけどさ。ああ、あそこすごいね。あそこやばいよ。あそこライブハウスの中にフードコート入って。いや、これね、多分想像できないと思うんだよ。いや、そうそう。マジで意味わかんない。最初ね、信じられないんだよね。この光景を。何言ってんだろうなと思って。そうね。この先にあるんでって、何言ってんだろうな、みたいな。メニュー表みたいなのってさ、なんか、サウナ、寿司とかなんかいろいろ、寿司、ラーメン、アイスとか、なんかいろんなもあるし、映画館もあるし、筋トレ、卓球台もあるし、なんか、すごい。何でも頼んでくださいみたいな感じで。もう何やってももう驚かないわ、あそこまで行くと。もうそろそろ美容室できそうだもんな。いや、本当にね。サウナとかも確かあるでしょ。あれはちょっとやりすぎ。あんなライブやる前に疲れちゃうもん、あそこで、あの、遊びすぎたら。そうだね。一大イベントだからな。まあ他には弁当じゃなくて、やっぱ
ホットミール、最初に言った通り給食みたいな感じじゃないけど、はいはい、1品ずつあの温められた状態で置いてあってみたいな、はいはい、バイキング的な感じで、やっぱあれはあったかいのはいいよね。あ、まああったかいのいい、うん、まあ弁当も温めればいいんだけど、だ弁当であの火も引っ張ってあのうわーって蒸気で温める、ああ新幹線とかね、よくある、そうそうそう、ね、うん、あれ結局最強じゃない。まああれは、まあ、まあそうね、うなぎとかもうあれ最強すぎるだろ。最強なんだけどやっぱ高いんだよあれ。いいだろ、あとあの弁当見た目に反して量 入ってないから、うん、まあね、大食いの人は大きさも上がっちゃうし、いやでもあれうますぎるから変えられんわ。ライター持ってる場合じゃないだから A ヒレじゃねえんだよやべえ、思い出したら腹減ってくる。もうロケ弁ずらっと見てたら腹減ってくる。弁当見てるだけだからね、単純にそれは腹は減るわな。単純弁当見てるだけですからね。いやでもやっぱいつになってもカレー好きだな。なんか家で食べるカレーとはまた違うじゃん。ただカレーもめっちゃ難しいでしょ、あれ冷めちゃったら終わりだから、さすがにカレー粉さ。だからなんか割とホットな状況じゃないと食べれないから。電子レンジで温められるカレーを置いてくれると最高。いやあるけどね。いやたまにないんだよ。嘘。うん、あれどっか別のとこにあるだけじゃないの？いやあの固まってるんだけど、その中のね何個かしかね電子レンジでできるやつじゃない。あ、対応してるやつ。ああそういうことね。あそうそうそう。じゃ食べてあげて。あれキックのために用意してるようなもんだと思うね。あそう確かに。まあ予算の無駄だからあれ切っていいでしょあれもう。いやあれは毎回キックのために用意してんのに。いや塚田農場の弁当はちょっと興味ある。一回食べてみて。まあ確かに塚田農場行けば売ってんじゃない。塚田農場で飯食ってなんか残り物をタッパーに詰めてくればいいできた。やったオリジナル作り弁当だ。はい、というわけで、今回はライブ飯談義をしてみました。まあ、基本的には肉魚があれば、そうですね。あとは健康系は避けたいと。あとはパクチー。あとはパクチー。もう健康系ならもういっそパクチー。パクチーほど人選ぶもんないからな。遺伝子レベルでダメな人いる。いやちょっと俺は別に自ら取り入れたいなんて思わんな。俺はもう受け入れるけどね、あったらもうパクチーこうみたいな、きついなと。これだけ食べるんだ。でもパクチー盛り放題食べないな。まあやっぱり人気の弁当には人気のやっぱり理由がありますわね。そうだね、という感じでございました、はい、では本日はこんな感じで、全世界のみんな、バーイ！バイバーイ！